どうも山上です。さあ今日はキルーちゃんとサブスト祭り開催です。バンタムでもサブストが起こるみたいなんだ。うん、ここいいかい？いいよ、隣来いよキリュー。あ、すいません。なんだよ、そこは予約が入っていましてリザーブ。じゃあ仕方ないの。カウンターで予約。カウンターでかね。申し訳ありません。いや、いいんだ、こっちはいいか。はい、ありがとうございます。特別な席なの。怖い怖い怖い。グラス、誰もいないはずだが。え、ホラーですか？私には見えない。キリュウちゃんにも見えない。いえ、実はここの席は。え、あ、ちぐささん、よかった、人間が来た。あ、ムービー。え、怒ってる美人。なんでだよ。今までどこに行ってたのよ。誰？え、心当たりあんの、キリュウちゃん。ちょっと遊びすぎて誰が誰だか分かんなくなってないか。あんた、カムロ町に帰ってくるならどうして私に電話してくれないの。誰？ちょ、キリュウ、聞いてないぞ。コスケコマシがカウンターでビンタされるなんて見せられないぜ、四代目。人のことバカにすんのもいい加減にしてよね。あんたの嘘に付き合わされる私の身にもなりなさいよ。人違いだろ、人違いだよね。よかった。誰だあんた。動じない。普通振り返った瞬間ビンタされたら怒っていいもんだけどね。あんたのほっぺは鋼鉄か。ちぐさ、八千代ちぐさ。うわ、芸名みたい。私のことも覚えてないっていうの。覚えてるとか覚えてないとかじゃないだろ。あんたとは会ったこともない。本当か？ふざけてんの。あんたが約束したんじゃない、必ずカムロ町に帰ってくるから待っててくれって。はあ、約束？はあ、あれも嘘だったっていうの。もう1年も経つのよ。今まで何してたのよ。なんか噛み合ってるような噛み合ってないような。1年前。いや、覚えがないな。俺はキリュウってんだが、あんたが探してる男はなんて名前だ。偽名まで使う気？そこまでして私に会いたくないっていうの。いや、何？どっちが正しい？キリュウちゃんの記憶力がないだけ？それともキリュウちゃんそっくりな男がいるっていうのか？嘘ばっかりつくのもいい加減にしてよね。海外出張に行くとか事故を起こしてから金がいるとか、いつもそう。あんた嘘ばっかりよね。キリュウちゃんじゃねえ。絶対キリュウちゃんじゃねえ。クズキリュウがいるな。キリュウちゃんは嘘をつかない。だから人違いだって言ってるだろ。いいわ、そこまでしらばっくれるなら私が思い出させてあげる。どうしたの、早くついてきなさいよ。勝ち気な女嫌いじゃない。付き合いきれんな。付き合ってあげよう。何してんの、さっさとしなさいよ。私のこと思い出させてあげるから。いや、赤レンガはダメよ。いや、付き合ってみましょうよ。何何何。わかった、付き合ってやるよ。最初からそう言えばいいのよ。それじゃあまずはマッハボールに行きましょう。覚えてるわよね。マッハボールは知ってるが。なんだ、それじゃあ行くわよ。ほら、ついてきて。ちぐさちゃんが予約してたわけじゃないのか。おん、まあいいじゃないか、楽しみだね。1年間待ってた男がいるのか。じゃあ気づけ気づけ、俺じゃないだろ。さあ入るわよ。何してんの、早く来なさいよ。分かってるよ、怒んないで。うん、ほら思い出した、二人でよく遊びに来たでしょ。いや、誰と間違えているんだ、ちょっと怖いぞ。アルバイトで入った私に付き合ってほしいって言ったでしょ。あなたは社員で働いていて覚えてないの。おー、なるほど。ああ、知らんな。何度も言うが俺はあんたの言う男とは違うんだ。ふん、いい加減にしないと怒るわよ。こっちが怒るわよ。ちぐささん、久しぶりだね。もう体の方はいいのかい。ここでアルバイトしていた。お久しぶりです、店長の方こそ。奥さんとは仲直りしたんですか。もう大丈夫だよ、喧嘩ってほどじゃないし、あの程度ならいつものことだよ。あ、そうだ、優作くんの私物まだの。優作くんって言うんだね。まだ残ってたんだよ、ついでに持って行ってくれるかな。あ、優作の私物。あ、突然のことだったからね、整理したと思ってた。突然のこと？不穏な空気。そのキリュウちゃんと間違えてる男、優作っていうのはもうこの世にはいなかったりするんじゃないか。ちぐさちゃん。
え？あ、すまない。まだ彼のこと。なんでもないです。大丈夫。それじゃあ私たちまだ行くところがあるから。待てよ、優作、松田優作。おい、信じきれてないのか。まあね、好きな人を失って現実を見ないその気持ち分かりすぎ。ちぐさ、妙に親近感が湧くな。あなたは。いや、あの女に昔の恋人と間違えられてるようでな。ああ、なるほど。言われると優作くんに似てる気がしますね。こんなハンサムが二人もいるっていうのか。優作というのか、あの女の恋人は。ええ、そうなんですが。何してんの？早く来なさいよ。次の場所に行くわよ。ちぐさ、病院に行かないか。すいません、もう少しだけちぐささんに付き合ってあげてください。よろしくお願いいたします。断りきれない理由ができてしまったな。次は何やってたのよ。さあ行くわよ。尻に敷いてたな。どこに行くんだ。荷物受け取っちゃったから、とりあえず事務所に持って行きましょう。事務所？そう、事務所。二人で輸入雑貨の会社を作ったんじゃない？ほら行くわよ。会社立ち上げて結婚してたのか。そっか。ここは覚えてないの？二人で作った輸入雑貨のお店。店ってどこにあるんだ？まあ入って、あの時のまま置いてあるんだから。お店、まあネット販売とかしてるお店だったのかな。ここが私たちの事務所、ネットショップだから実際の店舗はないんだけど。まあそれはいいが、商品はどこに置いてあるんだ？だって、雑貨を仕入れる前に、ちぐさちゃんだって本当は気づいてる。じゃあなんで俺を連れ回す？ああ、やっと来ましたか。困るんですよね。さっさと事務所を明け渡してもらわないと。なんだ、お猿さんみたいな人来た。あ、私たちは、この事務所の賃貸契約は半年も前に切れてるの。さっさと荷物をまとめて出て行ってもらわないと困るんだよね。輸入雑貨とか言っても、もう社長の男はいないんでしょ。だったらもう辞めていいんじゃないの？ちょっと触んのよ。半年も前いなくなっちゃって。ほらほら、さっさと出て行かないと。怪我だけじゃ済まないよ。おい、ちょっと待て。女相手にやりすぎじゃないか。んだよ、あんた。悪いのはあんたらだろ。こういうのをね、居座りって言うんだよ。わかった。じゃあこういうのはどうだ。俺がちゃんと事情を聞いてこの女を説得する。それまで待ってもらえないか。はぁ、あ、そんな話信用できるわけねえだろ。それにな、うちの会社は暴力奨励。客は潰して当たり前って社訓なんだよ。やだ、バトルスタイル。なるほどな。じゃあ話になんねえな。今すぐ出ていかねって言うならぶん殴って追い出すまでよ。おい、こいつやっちまえ。こっちは穏便に行きたかったのに、喧嘩売ってきたのはお前らだからな。そっか、現実が受け止められなくて。似てる桐生ちゃんやだわ。ごめんね、事務所壊しちゃって。悪気はねえ、悪気はねえんだわ。はい、終わりにしましょうや。ういういあとはハゲだけか。おい、ハゲハゲハゲ、終わりにしようぜ。ちぐさちゃん、居座りは良くないんだけどね。暴力奨励なんて初めて聞いたよ、四字熟語だよ。なんだよ、このおっさん。事務所の契約のことはきちんとさせるから、今日のところはこれで帰ってもらえるか。ちゃんと約束は守るからよ。安心しろ、俺は元不動産王だ。はい。よろしくお願いします。ね、最初からそう言え。とりあえず、ボーリング場で預かった荷物はそこに置いといたぞ。何を預かった？洋服とか？ありがとう。悪かったな、事務所で暴れちまって。それはごめん。いいの。ん？留守番電話に伝言が入ってるぞ。え？だってこの事務所、1年近くも使ってないのに。再生してみるわね。ちぐさ、このメッセージを聞いてる？優作？でも優作はもう、流れ的になくなってる。優作！ちぐさ、なんだかごめんね。俺弱虫だからさ、どうしてもちぐさに話ができなくて。怒ってるよね。ちぐさのことだからさ、ふざけてんの？とか言ってそうだよね。だけど、ごめん。俺そんな勇気ないよ。何？俺ガンなんだって。嘘みたいだよな、こんな年でさ。まだ30になったばっかりだよ。
病気で亡くなっちゃったんだ。死んじゃうんだって、手遅れだって、なんだよそれ、笑っちゃうよな。俺ちぐさには嘘ばっかりついてたけどさ、これ嘘じゃないんだ、本当にガンなんだって。ちぐさの顔見たらまた嘘だよって言いそうだから、だからこの留守電に入れとく。こうじゃないと本当のこと言えないと思うし。今まで気づかなかったの、この留守電。亡くなる前に残してた。そうかねえ、優作、そういう大事なことはせめて顔見て言ってやれ。それとそこの事務机の中にルマルシェって店の引き換え証が入ってるから、それが俺の本当の気持ち。この留守電を聞いたらルマルシェに行って受け取ってもらえるかな。最後まで面倒かけるね。ごめんな、こんな俺で。ごめんな、勝手に死んじゃって。ごめんな、ちぐさのこと好きになっちゃ、ごめんなさい、ちょっと泣いちゃいそうです、優作。ごめんな、ちぐさのこと好きになって。何謝ってんだよ、素敵な人じゃん優作。え、死に目にも会えてないってこと？癌が発覚してから出て行っちゃったってことなのかな。1年前、もう会えないから、だからさよなら、ちぐさ。嘘よね、だって優作はここにいるんだし。死んだなんて、そんなこと信じられるわけないじゃない。封筒あったぞ、ルマルシェの引き換え証が入ってる。いや、いや、わかる、受け止められないよな。信じられないことは信じなければ現実にならないって私もどこかで思ってる。わかる、ちぐさの気持ち。何勝手に死んでんだよって何度叫んだことか。残される方の気持ちも考えなさいよってね。弱虫だよ優作、顔見て言ってやってよ。せめて言ってみるか、ルマルシェに。うん、もう優作として生きる？キリュウちゃん、最初はなんて女だって思ったけどな。あのビンタ聞いたぜ、ルマルシェの引き返しが優作の本当の気持ちだなんてどういうことなの。さあな、とりあえず引き換えればわかることだ。指はなんじゃない。そうね、じゃあ入りましょうか。お、いらっしゃいませ。結構緊張するわね、こんな高い店めったに来ないから。さっきの引き返しを持ってきてるんだろ、店員に渡したらどうだ。ううん、代わりにもらってきて。俺、ちぐさちゃんが言った方が。貸してみろ、男前。うん、だプロポーズの意味を込めて。すまないがこれを頼む。でも指輪なんて送っちゃったら一生ちぐさちゃんは乗り越えられなくなる。どうなんでしょう、気になります。はい、1年前の、少々お待ちいただけますか。はあ、高級店はこんなシステムが。あ、ありました、必ず受け取りに行くから置いておいてほしいと頼まれたものでして。岩崎優作。うん、岩崎優作様、お品物はプラチアのペアリングですね。しかもペア。指輪ですか。え、婚約指輪ですよね。そのように受けたまわっておりますが。あ、はい。え、婚約、もうだ、おお、そうです、おめでとうございます。それではこちらお包みいたしますので。ありがとうございました。ペアか、いや片方同棲ちゅんじゃ。優作、指輪か、はめていいわよ、だってペアリングなんだし。いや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 、そこ俺、それはできない。いいんだな。はめた。まあそれがちぐさちゃんの望み。俺の指には小さすぎて無理だな。男らしい指。ごめん、指が太くてごめん。おい、どうした。もういい、もう分かってる、優作はもういないってこと。分かってたの、でも無理。いや無理だよな。もういい、私のことはこのままほっといて。ほっとけるかい。そうはいかないだろ、ここじゃなんだ。とりあえずどこか店に行こう。だったらバンタムがいい、あそこは私たちの思い出の店だから。分かった、バンタムだな。あの予約席ってのは、優作ちゃんがちぐさちゃんと一緒に来るために予約してたのかな。
結局戻ってきたな、入るぞ。うん。こちらの席にどうぞ。ようやく、あー、キリュウちゃんがそこ、あー、優作がやっぱ予約してた席なんじゃないか。この席は予約じゃなかったのか。はい、ちぐささんの恋人だった優作くんの席です。優作の、それじゃこのグラスは。はい、優作くんのグラスです。マイグラス。彼、この席でお酒を飲むのが大好きでしたから、今日は彼の一周期、あーどううーわお、彼の一周期なんですよ。この店に飲みに来てくれるかと思いまして。じゃあ優作は本当に。はい、ガンで、若かったんで転移も早くて、発見した時にはもう手遅れだったんです。ちぐささんも分かってるんですよ。でも優作くんが死んだことを信じることができなくて。優作くん、嘘ばっかりついてましたから。だからちぐささんは彼が死んだことも嘘に違いないって。それで俺が優作だと思おうとしていたのか。どのぐらい似てるんだろう、キリュウちゃんに。キリュウちゃんは体大丈夫？人間ドックとかちゃんと言ってね。長生きしてね。はい。ちぐささん、もういいでしょ。これ以上待っても優作くんは帰ってきませんよ。そんなの、嘘よ。ちぐささん、お願い。昔みたいに嘘だって言ってよ。死んだなんて嘘だったんだって言ってよ。言ってよ、錦。柏木さん、力ちゃん、峰吉高。いや、なんでもね、信じたくない気持ちはわかる。全部嘘だったって言ってほしいけど、ちぐさ、乗り越えなきゃいけない時もいつか来る。私の代わりに乗り越えてくれ。婚約指輪だって買ってないって言ってたのに。買ってないって言ってたのに、それも嘘だったじゃない。今まで嘘ばっかりついてきたのに。どうして、どうして、嘘じゃないの。ちぐささん、これ優作くんから預かってた手紙、今なら落ち着いて読めるんじゃないかな。すーげー残していくじゃん、優作。手紙？いやだから渡せよ、直接自分で渡してやれよ。優作くん、自分がガンだって分かった時、僕のところにこの手紙を届けに来たんだ。自分が1年も生きられないって分かって、ちぐささんの重荷になるのは我慢できないって、彼女には新しい人を見つけてもらいたいって。嘘ばっかりついてきたから、きっと彼女は僕が死んだとしても嘘だと思ってくれるよって。そう言って笑ってたよ。言ってくれればよかったのに。1年しかなかったとしても一緒にいたかった、一緒にいたかったよ。優作、嘘ばっかりつくくせにどうしてそんなに優しすぎるのよ。その優しさがたまに傷つくよな。残される方の気持ちも。いや、ガンか。辛かっただろうな。一人で戦ったのかな、優作。感情移入してしまうぞ。出会ったばかりなのに、この二人の。この恋人二人。恋人二人をよ。おい。泣いているのか？嘘。嘘。嘘泣きに。決まってるじゃない、いい女。野暮なこと聞くな、キリュウ。泣いている。あいつなんかのために泣くわけないじゃない、嘘泣きなんだから。あいつの真似しただけなんだから。私は大丈夫なんだから、もう放っておいてよ。それも嘘だろ。自分に嘘はつかない方がいい。そうね、女の大丈夫は大丈夫じゃないの。優作って男はあんたが笑う顔を見たくて嘘をついていたんじゃないのか。だから自分が死ぬと分かった時、最後の嘘をついてあんたと別れたんだろう。優作って男の嘘を真似したいんなら、あんたは笑ってないとダメだ。あいつの嘘はそういう嘘だったんだろう。ちょっと本当にごめんなさい。優しい嘘、優しい嘘か。どうしてこんなに寂しいんだろうね。こういう時は泣いていいんだ。無理に嘘をつこうとするな。優作もそんなことは望んでなかったはずだぞ。会ったことないけどな。優作、優作。胸貸してやれ、キリュウ。キリュウちゃんがペアリングはまんなくてよかったな。今考えるとな。うん、すっきりした顔して。今日はありがとうございました。キリュウさんに会えなかったら彼の死を受け入れることができなかったと思います。
やっと俺の名前をちゃんと呼んでくれたな。そうでしたっけ、私迷惑かけてばっかりでしたね。いいさ、そんなの気にすんな。キリュウさんって本当に優しいですよね。なんだか好きになっちゃいそう。あ、そうだ、婚約指輪があるから、キリュウさん私と結婚してくれませんか。自暴自棄になってねえか。おい。嘘、驚いた。お前はまったく。そうだ、これもらってください。もう使わないから。いや、ペアリングもらえないって優作の形見じゃん。おい、これはいいんです。優作からはもっと大事なものをもらいましたから。いいのか、俺売っちゃうぞ。売るかキャバ嬢にあげちゃうぞ。それにその指輪を持ってるのは辛いし。そうだね、そっか、わかった。じゃあ俺が預かっておくよ。それじゃあもう行きますね。さよなら、キリュウさん。うん、幸せになってほしいな。優しい嘘か。そういう嘘もありおりはべりですね。優しい嘘、優作、お前。お前は。ああ、優しい嘘。優作の気持ちは、ちぐさにちゃんと届いたようだな。そのようです。胸いっぱいのサブストーリーだな。なんだろうな、ちぐさちゃんに感情移入するのは、死を乗り越えられてない自分がいるからだろうな。ちぐさちゃんは乗り越えたけど、私は乗り越えませんよ、つって。いやー、死を乗り越えたさ、ちぐさちゃんの勇気を見たら、私も、そろそろ乗り越えなきゃって思うかも。4年前、5年前。いや、無理よ、私は一生引きずるわ。ごめんね、そういう女だわ。すごいよな。優作みたいに認識もなんか残してないかな。残してないか。おい、セレナの前に可愛らしいお嬢さんがいるじゃないか。ここはスターダストじゃないぞ。いいのか。誰だ。どうした、このビルに用があるのか。ん、女。あ、いえ、ちょっと中に入る決心がつかなくて。セレナにご用事っぽいよな。あれ、あなたは誰だ。ん、キリュウさん。え、あ、もしかしてあれか、伊達さんの娘の。いや、名前、伊達さんの娘のさやちゃんかな。キリュウさんですよね。え、あ、ひょっとして伊達さんの娘のさやか。お、さや、そうです。うわ、すごい久しぶり。5年前はお世話になりました。うん、しっかりして女子高生のくせにホスト行ってたんだよな、お前は。更生したな。元気でやっているようだな。伊達さんからはしょっちゅう話を聞かされてるぞ。うん、美容師を目指してるんだってな、言ってたな。キリュウちゃんも伊達さんも親バカなところありそうだよね。はい、今はもう専門学校も出て美容院で見習いとして働いています。そっか、伊達さんに会いに来たのか。中にいるぞ。そうなんですけど、ちょっと話しづらいっていうか、どう切り出そうかまだ悩んでて。結婚、何か相談があるのか。ええ、まあそんなところです。いや、入ろうよ入ろうよ。でも迷ってても仕方ないし、思い切って入っちゃうか。キリュウさんもついてきてくれませんか。もちろんだ。わかった、いいだろう。うん、いいねいいね。伊達親子サブストかな、似合うな本当に。いらっしゃい。ってお前、サヤ、なんでこんなとこに。もう一緒に暮らしてはないのかな。さすがに一人暮らしか、サヤちゃん。キリュウ、お前が連れてきたのか。いや、サヤはあんたに話があって会いに来たらしい。お父さん、ちょっと聞いてほしいんだけど、今いい。ち、またなんか面倒事じゃねえだろうな。なんでそういうこと言うの。素直じゃないんだから伊達さん。まあいい、そんなとこ突っ立ってないで、こっち来てかけてくれ。サヤちゃんものお酒飲める年齢かな、さすがにな。で、改まって何の話だ。秋山谷村はどこ行ったんだ、二人して出かけて。実はね、今、私が働いている美容院の人と付き合ってるの。ミノルって名前で、結構人気の美容師なんだよ。やっぱ彼氏の話か。穏やかじゃないぞ、伊達さん。もうそろそろ付き合ってから1年になるんだけど、今度同棲しないかって話になって。おー、いいじゃないか。ほう。ほう。奥歯噛み締めてる音がする。でね、お母さんにはもう紹介してあるんだけど、お父さんにも一度その彼と会ってほしくて、実はこれから喫茶アルプスで会う約束してるの。うわー、さやちゃんいい子になって。
ちゃんと紹介しようってね。うんうんうん。はあ、なんで俺が、いや、おぉ、バカバカバカだってさ、なんで俺がいちいちそんな面倒なことしなくちゃいけねえんだよ。お父さんに紹介するってなかなかの勇気よ。そんなこと言わないの、お父さん。こっちだって仕事があるんだ、行けるわけないだろうが。でも勝手に話進めたらお父さん絶対文句言うでしょ。だから事前にちゃんと紹介しておきたいの。悪かったな、口うるさい親父でよ。わかったわかった、俺抜きで勝手にやってくれ、すねてんじゃん。年頃の娘同棲ぐらいする？もうお父さんの分からずや。どうせ私の彼氏に会うのが恥ずかしいだけなんでしょ。ば、お前何言ってんだ。だいたいここの店番はどうするんだ。勝手に開けて出ていくわけにいかねえだろうが。それはまあ俺しかいないよな。会いに行ってやったらどうだ。大事な一人娘がこれから同棲しようって相手だろ。うるせえキリュウ、お前は黙ってろ。店なら俺が見ていこう。以前ママに店番を頼まれたこともあるし、問題ないさ、問題ないね。行ってきなって。でも、ま、彼氏も美容師か。心配でしょ。心配じゃない？美容師への多大なる偏見があるけど言わないでおくわ。ごめんなさい、美容師の皆さん。ちょっとだけだぞ。面を噛んだらすぐに帰るからな。ありがとう、お父さん。それに、キリュウさんも、ここで店番か。見に行きたいけどな。それでその待ち合わせの時間はいつだ？もう行った方がいいのか？そうね、彼いつも待ち合わせには早く着いちゃうから、今から行ってもちょうどいいかも。時間に正確な男、好印象。そうか、それじゃキリュウ、ちょっくら行ってくるわ。悪いな、エプロン外していけよ。彼氏と喧嘩しないようにな。うるせえ、お前はいつも一言多いんだよ。早く行ってこい。お父さんとキリュウさん本当に仲がいいんだね。ちおい、行くぞ、さや。娘さんの彼氏な。カウンターの中入った？随分経つな。話が盛り上がってるならいいんだが、何かあれば連絡するだろうし、なんかトラブルかもしれない。喫茶アルプスに様子を見に行ってみるか。いや、お前は店番を任されたのに、来ちゃった。だが、いつまで待たせんだ。来てないのか、ミノル。いや、エプロンつけたまま。ミノルさん、どうしたんだろう。事故か何か？伊達さん。ごめん、気になって来ちゃった。お、キリュウ。キリュウさん。帰りが遅いから様子を見に来たんだが、ひょっとしてサヤの彼氏来てないのか？そうなんだよ、まったく最近の若いやつはどうなってるんだ。時間も守れねえだ、言語道断だ。携帯に連絡しても繋がらないの。今まで待ち合わせに遅れたことなんて一度もないし、何か事故にでもあったんじゃ。今さら会いたくなくなって逃げたとかじゃねえだろうな。ミノルさんはそんな人じゃないわ。きっと何か事情があんのよ。どうだかな、信じてやろうぜ伊達さん。少し近くを探しに行った方がいいかもな。俺が行こう。私も行きます。そうだな、じゃあ手分けして探すか。彼氏の特徴は？そうですね、いつも黒い帽子に灰色のピーコート、黒い帽子灰色のピーコートね。今日も多分その格好だと思います。オッケーオッケー。あんまり顔に特徴のない人だから分かりにくいかもしれないんですけど、黒い帽子に灰色のピーコートだな。まあそれだけ分かればなんとかなるだろう。頑張るよ。お父さんはどうする？これ以上店を開けておくわけにもいかねえよ。一旦戻ってる。ごめんな、店番ほっぽり出して。それがいいだろ。見つけたら連絡するから、改めてここに集合でいいだろ。ああ、めんどくせえことになりやがった。わかったよ。そういうこと言わない。一言多いのはあんた。ごめん、お父さん。キリュウさんもすいません。こんなことになっちゃって。いいんだ、いいんだ。一緒に探そうな。気にすんな。じゃあ見つけたら連絡する。お願いします、キリュウさん。はい。まあ、ミノル、チンピラに絡まれてたりすんのかな？近くにいるかな？はい、はい。まあ、どっかうろちょろすればいいんだろうな。あれは警察か。ミノル探し。なんてサブストだ？家族の条件。お？条件？家族に条件なんてないからに。まったく伊達さんは女性の前、娘の前でも素直になれないな。どこを探せばいいんだ？うろちょろしますね。喫茶アルプスに戻ればいいわけでもないだろうしな。はーい。お、なんか話しかけられそうな人が。なんかど下座してる。これどういう状況？どういう状況なんだろうか。違うサブストかな。まあいっか。
始めてみよう。何何何？おい、おあ、ミノル続きだ。おい、お前がミノルか。確かに黒い帽子に灰色のピーコート。え、はい、そうですけど、あなたは何子供泣かしてんだ。いや、サヤちゃんの彼氏フケ顔。俺はキリュウというサヤの父親の友人だ。あ、サヤちゃんのお知り合いの方ですか。どうも、はじめまして、相原ミノルと言います。人当たりはいいね。遅刻したのには何か訳がありそうだ。こんなところで何をしている。サヤがお前のことをずっと待ってんだぞ。今どういう状況か説明してくれ。それが、この子のお母さんを探していまして。あ、迷子を預かっていた。この子は迷子みたいなんです。お母さんと一緒に劇場にお芝居を見に来たらしいんですが。あ、はぐれちゃったの、女の子。なるほど。こっちのおばあさんは、んそれが、女問題勃発。女の子の、女の子のお母さんを探してる途中、ひったくりにカバンを取られるところを見てしまって。あのカバンにはね、死んだおじいさんの形見の品が入ってたんです。せめてそれだけでも取り返してほしいわ。なるほど。で、こっちの男は、それが、ひったくりを追いかけようと思って走ったら、この人にぶつかってしまって。コンタクトがないと何も見えないんだよ。探すの手伝ってくれ。なるほど、いろんなことが起こりすぎてるな。事情は分かった。だが、すぐに行けない事情があるなら、ちゃんとサヤに連絡しろ。確かに。すいません、それが携帯をどこかに落としてしまいまして、踏んだり蹴ったりだな。ねえお兄ちゃん、お母さんはどこ。上、泣くな泣くな。お願いします、おじいさんの肩身だけでも取り返していただけないでしょうか。あ、ちょっと動かないで、コンタクト踏んじゃうかもしれないでしょ。コンタクト以外の問題は警察に預けないかな。あ、僕はどうしたらいいんだ。わかった、お前はここでこの男のコンタクトを探せ。あとは俺が何とかする。ひったくりの男からおばあさんのカバンを取り戻し、この子の母親も探して連れてくる。でもそんな、これ以上サヤたちを待たせるわけにはいかないだろう。キルさん、わかりました、お願いします。人がいいんだな、悪いやつじゃなくて安心した。で、お母さんを探すのか。でも劇場つってたからこっちかな。劇場前広場の方にとりあえず行ってみますよ。お母さん、娘さんが泣いています。お、警ら中の警察は何やってんだ。たくよ、迷子一人も救えないで何が警察だ。谷村くん、ここら辺だよな、劇場の近くにいると踏んでいるんだが、あの人は、あ、お母さんっぽくない。ねえお母さん、あ、もうあの子ったら一体どこに行っちゃったのかしら。お母さん、もしかしてあんたの娘さんは紺色の服を着た女の子じゃないか。そうです。どこかで見かけたんですか。紺の服なんてたくさんいそうだけどな。あ、ミレニアムタワー前で俺の知り合いが保護してる。すぐに行ってやってくれ。あ、ありがとうございます。すぐ見つかってよかったな。よし、これで迷子の件は片付いた。あとはひったくりだな、この野郎。ひったくり時間置いちゃったら見つからんでしょ。なんだお前。おい、喧嘩してる場合じゃないんだ。こっちはひったくり犯をな。この野郎が。うい。いや、マジ目撃者も。ちょっと一回ミレニアムタワーの前戻っていい？ひったくり犯捕まえるってどこ行ったのかもわかんないし、どんな服装だったかもわかんないって無理じゃない？さすがのキリュウちゃんでも無理よ。娘さんいなくなってるじゃん。はい。あ、キリュウさん、コンタクトは見つかったのか。はい、おかげさまで見つかりました。そうか、迷子の女の子もお母さんが迎えに来てくれましたよ。キリュウさんにお礼を言ってました。ああ、ちょっとおばあさん、ちょ待ってくれよ、誰かに噂話聞かないとかな。いや、マジでいないぞ。どこにいるんだ。お、人影派が駐車場。これひったくり犯じゃないかな。違うかな、なんか野良猫に餌あげてる系。そうじゃない。お、やっと見つけたよ。何分かかったと思ってる。ひったくり、お、通帳に印鑑まで入ってやがるぜ。しめ、これこの万年筆もなかなかのもんだな。こりゃ質屋にでも持っていくか。それがおじいさんの形見。ああもう、おい、そのカバン丸ごと返してもらおうか。ヤクさんみたいな顔してんね。流行語でも決めとけお前は。俺、
なんだてめえは、お前もなんなんだ。悪いがこっちも急いでるんだ、力ずくで持って帰るぜ。くっそー、これはもう俺のもんだ。誰がてめえなんかにくれてやるかよ。おばあさんのものでしょう、まったく。ひったくりした後はもうちょっと遠くに逃げなさい。不当とか、わかったか、バカが。ほら、松崎っていうのか。ほら、お母さんに謝りなさい、ドンドン。終わり、成敗成敗。警察に、嫌だ。あれやだ、足元だけでもかっこいいってわかるって何事。おい、まったく手間かけさせやがって。よし、これでカバンの件は片付いたな。よしよしよし。うん、通帳と印鑑、銀行の帰りだったりしたのかな。裕福そうなおばあさんでしたもんね。じゃあミレニアムタワーの前に帰ります。よいしょよいしょよいしょ。ほら、全部解決しちゃったよ。ミノルッチミノルッチいた。おい、あ、キリエさん、盗まれたカバンはこれか。そうです、ちょっと中を見せてくださいな。あ、おじいさんの片身の万年筆も無事だわ。なんとお礼を言えばいいのでしょう。気にすんな、こっちも困っていたんでな。本当にありがとうございました。それでは失礼いたします。次からは警察に言いなさい、こういうことは。おばあさん、よし、さてこれで問題は解決したな。さやのところへ行くぞ。はい。お人よしなんだろうな、ミノル。そんな顔してる。遅くなりました。おい。たく、どんだけ待たせたと思ってんだ。約束も守れねえのか。まあまあ、お父さん。申し訳ありません。そんな怒んないで。本当に申し訳ありませんでした。なんで遅れたんだ？いえ、その、自分がだらしなかっただけです。携帯も落としてしまってな。もうなんて謙虚な。人助けしてたんでしょ？何言ってるんだ、お前は。キリさん、いいんです。おみのる、いい男じゃない。なんだよ、いきなり隠し事か。まあまあ、お父さんも落ち着いて。改めて紹介するわね。私が今お付き合いしてるみのるさん、よろしくお願いします。うん、まあお前がここに来るまでの間、大体のことはさやから聞いた。それなりに名の知れと、へえ、美容師で割と収入もあるようだな。お父さんはそこ気になるよね。ええ、まあそこんとこは合格だな。最近は手に職もねえ男が多い。さやにしちゃいい男を見つけたな。でしょ、お父さんも安心でしょ。ま、花から同棲くらいでどうこう言うつもりはねえんだが。うんうん、もし後々は結婚ってとこまで考えてるつもりなら俺は反対だ。約束を守れない男は信用できねえ。やっぱ娘が結婚するって反対したくなるもんなのかな。しかも一人娘だもんね、さやちゃんは。ちょっとお父さん、気が早いっちゃ早い。でも同棲するってそういうことでしょ。僕が遅刻したからですか。そんな、たった一回遅刻しただけじゃない。そんなことで決めつけないでよ。お前さんは今日たった一回遅刻しただけかもしれねえ。だがそんな簡単な約束も守れねえやつは大事な時も遅れちまう可能性がある。お前さん、さやが危険な時真っ先に駆けつけることができんのか。それはおもりもろくにできないお父さんがなんか言うとりますよ、キリュウちゃん。要は覚悟の問題だ。こいつにはそれが欠けてる。わかったか、さや。お父さん、何も知らないくせに。伊達さん。それは、ミノル。あ、さっきの、おーおい、さっきのお兄ちゃんだ。君は、その節はお世話になりました。いえ。僕は別に何も、まあ、解決したのは俺。とんでもない。私が来るまでの間、ずっとこの子の面倒を見ていただいて、本当に感謝しております。ありがとう。ありがとう、兄ちゃん。それでは、バイバイ。そうなのよ、伊達さん。人助けしてたのよ、あの方たちは。さっき迷子になってるところに出くわしてね、ちょっとお母さんを探してたんだ。そうだったの？言ってくれればよかったのに。それだけじゃない。他にも、カバンを盗まれたおばあさんを助けていたり、ぶつかった相手が落としたコンタクトレンズを探したりもしていたんだ。どうして黙ってた？やっぱり、遅れたのは僕の責任ですから、お父さんのおっしゃる通り、何があっても間に合うようにすべきでした。言い訳をしない。今時いないよ、こんな若者を。何があってもって。おいおい、それじゃまるで俺が冷血感みてえじゃねえか。自分を犠牲にしてでも目の前で困ってる人間に手を差し伸べられる男の方がよっぽどできた人間だろうが。そんな奴にだったら娘を任してもいいかもしれねえな。お父さん。
伊達さんも素直じゃねえな、本当に。ありがとう、お父さん。いや。うん。やっぱ。なんだよ。やっぱりダメだ。同性は認めらんねえ。え？なんだ、今更。どうして？さあや、お前が家を出てったら、誰があいつの面倒を見るんだ？お母さんのこと？そうだ、俺もいい歳だが、まあなんとか暮らしてる。そっか、離婚したんだよね。別居？離婚？うん。だが、あいつは俺と別れてから10年以上、女で一つで苦労しながらお前を育ててくれた。はい。なのに、突然お前がいなくなっちまったら、寂しい思いをするんじゃねえか？まあね、でも娘の人生もありますし。親ならいつかそういう日が来るし、散々お前らに迷惑かけた俺に言える義理じゃねえってことも分かってるけどよ。お父さん。だから、さやちゃんと僕の同棲を認めないってことですか？ま、そういうことだ。どういうことだ？さやちゃんがせっかく幸せになろうとしてるのに。なんだ、そんなことで悩んでたのか。何？そんなことって、キリュウ、お前。簡単な話だ。それなら、さやもミノルも、母親と一緒に今の家で暮らせばいい。いや、それは違うよ、キリュウちゃん。二人で住みたいんでしょ？いきなりお母さんと同居ってミノルも嫌でしょう。え？そうすれば、さやの母親も寂しくはないだろう。違うか？確かに、いえ、それいいかも。いやミノル嫌なら嫌って言いなよ。おいおい、何勝手に決めてんだ。そもそも当人はどうなんだ？私は構わないけど、ミノルさんは？僕もいいやつ。きっとその方がさやちゃんも安心するだろうし。まずはさ、最初の半年ぐらいは二人きりの時間を楽しみたいんじゃないの？ミノルさん、決まりだな。ちっなんかお前の言う通りってのが気に食わねえが。ちょっとお父さん、キリュウさんにここまでお世話になっといて何言ってんのよ。分かってるよ、うるせえな、いちいち。それじゃ、ミノルくん、俺の娘とその母親、二人をよろしく頼む。こちらこそ、よろしくお願いします。ああ、終わった。お母さんとも同居ってのはいかがなもんかと思うぞ。終わったのか、家族の条件終了です。いや、今回もなかなか名作サブストーリーだったんじゃないですかね。家族の条件。伊達さんも素直じゃねえな、本当に。思春期の男子かと思った。だが、ミノルのことは認めているようだったな。いいね。伊達さんとミノルがお酒を酌み交わすみたいな瞬間にも立ち会いたいですが、よし、今日はこんなところで終わりにしましょう。カムロ町ヒルズで交渉に向かいますか？裏切りの連鎖を断ち切りますか？できますか？向かいましょう。次回はきっとバンバンバトルです。たどり着いてみせますよ、あのおでこ巨大おじさんのもとにね。はい、ご視聴ありがとうございました。